要は？ペル君、私このパターンはヤバい企画だって最近学んだよ。最初からエンドポータルがオープンしてるんだもん。そうです、今回もヤバいアイテムを使ってもらいますよ。ということで今回は、どんどんレベルが上がる TNT の剣。今回は、TNT の剣が使えます主さん。TNT の剣という名前な時点でヤバい雰囲気がプンプンしますペルさん。事実ヤバいですから。まず、主さんにはレベル1の TNT の剣を持ってボス戦に挑んでもらいます。ウィザーか、エンダードラゴンのどっちかだよね。これはどちらから挑んでもらってもいいです。どちらかのボスを倒すと、TNT の剣がレベル2に上がります。そして残ったもう1体の方のボスを倒すと、さらに TNT の剣のレベルが上がり、魔改造されます。絶対最終段階のレベルの TNT ソードヤバいでしょ。最終レベルになった TNT ソードは、もう魔改造 TNT ソードと呼んでもいいでしょうね。そして、その剣で魔改造といえばのボスに挑んでもらいますよ。あのモンスターね。まずはレベル1の TNT ソードを使ってボス戦か。レベル1からすでに特殊能力は使えるようになっていて、右クリックで TNT を召喚することができます。これは特に必要なエネルギーとかもなく、もちろん無限に召喚できますよ。レベル1でこの性能だもんな。ということで、TNT ソードの力を使って、3体のボスを頑張って倒してくださいね。まずは原木を TNT で集めます。集め方がダイナミックすぎます主さん。でも爆風でアイテムが消えちゃうんだよね。二つしかゲットできてない。原木は自分の手で壊した方がいいね。早速この TNT ソードの力を見ていこうか。この水の流れをうまく使って、ゾンビに TNT を送ろう。待って早く離れないとやばい。ドワー TNT ソードの強さある程度わかりましたか？身をもって知りました。この TNT ソード、使い方間違えると私が粉砕されちゃうよ。すでに主さん若干ピンチになっていますからね。っていうか、レベル1ですでにこの能力だもんな。魔改造レベルになったら一体どんなことになるのかな。丸石と鉱石回収は TNT が一番輝く時でしょ。丸石は一気に大量に集まりそうですね。木のつる橋で地道に掘るよりも、こっちの方が圧倒的に効率がいいね。むほほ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 。TNT の便利さに気づく主さん。鉄鉱石も TNT 爆発で一気にゲットできるかな？大丈夫ですか主さん、消し飛ばないですか？これで鉄の原石もあっという間にゲット。消し飛んじゃってるじゃん。採掘には TNT はさすがに向かないですね。鉄は普通にツルハシでゲットしようっと。村を発見したので、食料をちょっと分けてもらおう。っていうか食料分けてもらったら、もうエンドに行こうかな。早いですね主さん。防具とかは準備してなくていいんですか？防具がなくても TNT ソードがあるから大丈夫だよ。その TNT ソードで自爆しそうなんですけど。サワラ回収用にクワを作ったよ。今回のメイン食料はパンになるようですね。っていうか、食料確保したら、もうエンドラに挑んでもいいんじゃない？防具を一つも装着せずにエンドラ討伐挑むんですか？ TNT ソード持ってるし、防具なしでもいけると思うよペル君。ということで防具なしでもエンドラに勝てると思う人は高評価お願いね。おっここにもパン発見。それじゃあエンドに行こうか。ゲゲゲのゲ。アイテムそんな揃ってない時に限ってこんな離れたところからスタートなんて。ただ、TNT で爆破していたおかげで、土はたくさんありますね。エンドラさん攻撃しないでねー。よし、島にたどり着いた。まずはエンドクリスタルの破壊なんだけど、今回は弓とかの遠距離攻撃もないからな。TNT キャノンみたいなのができればよかったんだけど。その場にしか TNT は召喚できないですからね。レベルが上がっていれば何か手は打てたと思うんですけど。先にウィザーを倒しておくべきだったか。でもさ、TNT の爆発の威力次第では、もしかしたらクリスタル壊さなくてもエンドラ倒せる説ない？クリーンヒットすれば大ダメージになりそうですけど。爆発するタイミング早かったー。次は絶対に当たるでしょ。いやダメージ少な。エンドラは宙に浮いているので、クリーンヒットは難しそうですね。このダメージ量だとクリスタルの回復に追いつかないよ。これはクリスタルを壊してからの方が良さそうですね。ということで地道にクリスタルを壊していこう。まずいです主さん、後ろからエンドラ来てます。とわー、待て待て、エンドラ話せばわかる。やっぱりエンドラ戦は水バケツは絶対に必要だね。さっきのエンドラのタックルも水が下に広がっていれば助かりましたからね。あっやべ、今の目線で誰かと運命感じちゃった。運命感じていました。エンダーマンに敵対されると防具なしではきつすぎますよね。しかし私には水バケツと TNT ソードがある。うまく爆発するタイミングをエンダーマンに合わせる。うおー、ひたすら TNT 召喚しまくれー。エンダーマンに当たってないですよ主さん。なにー、
エンダーマンさんもうちょっと後ろに下がってもらえるかな。ちょうどいい感じに爆風も避けていますね、エンダーマン。やっべ、かかった。うわー、こっち来んなー。今回は、TNT を召喚してクリスタルを破壊する。ミニクリックで TNT を置くだけなので、スムーズにクリスタル破壊できますね。鉄格子も貫通できるから、素手で壊すよりも快適だね。登ってきたら、水を回収して、TNT を召喚して、地面の水がなくなる前に飛び降りる。クリスタルも一緒に破壊できています。この調子でクリスタルをどんどん壊していこう。さあ、ここから TNT 爆破タイムだ。とにかくエンドラの下に TNT を置きまくる。よわー、一発正面に来た。普通に攻撃した方が早いかどうかはさておき、とにかく TNT 召喚しまくりましょう。たくさん召喚しても実際のダメージは大きくないな。周りの地形の方がダメージが大きくなっていますね。そもそもエンドラの休憩ポイントに行くまで苦労するようになっちゃう。次はもうちょい多めに召喚してみるか。いやー、虫さん粘りすぎなんじゃないですか。やばー、じゃあやばい、水バケツ、急げ。うわー、うまく着地できたー。虫さんが一番びっくりしてるじゃないですか。しかし虫さん決死の TNT 大量召喚により、大ダメージが入りましたよ虫さん。本当だ、いつの間にか半分近く HP 削れてるじゃん。やっぱり TNT 大量召喚作戦は間違いではなかったみたいね。エンドラは顔が弱点なので、爆発を顔で受けた時は、かなりダメージが入るのかもしれないです。まさに今のタイミングじゃん。おーし、この休憩タイムで決めてやるぞ。いけー、大量の TNT 召喚だー。なんか全然違うところで爆発してるけど、あと一発の爆発で倒せますよ主さん。ラストボンバー、よっしゃー。さあ主さん、TNT ソードがレベルアップしました。TNT ソードレベル2の解禁です。アップレベル1はそのままで、追加でゲットできるって感じなんだ。そうですね、レベルごとに性能が違うので。レベルが上がって見た目もかっこよくなったね。性能はどうかな？普通の攻撃力は、レベル1よりも2上昇しています。つまり、攻撃力が9になったから、ここでネザライトの剣の攻撃力を超えてきたね。そしてそれよりも気になるのが右クリックによる特殊能力。レベル1は TNT 召喚だったけど、レベル2になると投げれるようになります。それは便利すぎる。あ、これはエンドラ戦のクリスタル破壊で、めっちゃくちゃ活躍してくれるやつだったね。やっぱ最初にウィザーに挑戦するべきだったかな。ただ、ウィザー戦でもこの特殊能力はかなり活躍しそうですけどね。エンドラ戦の反省も込めて、ウィザー戦はちゃんと防具を用意して挑もう。無謀な主さんはエンドラ戦まででしたね。となると、必要なのはダイヤモンドだから、この TNT ソードをうまく使ってダイヤモンドをゲットしよう。TNT ソードを使って、どのようにダイヤをゲットするのでしょうか。で、主さんひたすら同じ場所に TNT を投げまくり始めました。結構いい感じに地下トンネル作れるね。おお、確かに地下に続くトンネルみたいになっていますね。ここからだと何も見えないけど、おそらくこれで岩盤近くまでトンネルができたんじゃないかな。おー。ということで岩盤までのトンネルができました。ここからフィールドを広げていって、ダイヤが出てくるまでひたすら TNT を投げていきましょう。そして早速ダイヤが見えていますね。投げれる TNT、どのツルハシよりも便利かもしれんなこれ。22個集まりました。これで主さんはブーツ以外のダイヤ装備を整えました。ここまで来たらブーツも作ればよかったけどね。せっかく地下にフィールドができたから、ウィザーとはそこで戦ってみようっと。ということでダイヤ22個ゲットするまでこんな感じの空間ができていました。ウィザーと戦うには十分なスペースですね。ここなら、地上にいる動物たちがウィザーに襲われることはないね。第2のボス戦、ウィザーとの戦いスタートです。使うのはもちろん TNT ソードの投げれる TNT、ウィザーが起動する前からひたすら投げまくろう。ウィザーが動き始めました。それと同時にすごい勢いでウィザーの HP が減っています。やっぱ TNT 投げるのってヤバい能力だわ。この時点で魔改造の段階入ってる気がするんだけどペル君、この剣の何がヤバいって、これが無限に投げれちゃうってところだよね。さあ主さん、残り一発で倒せそうですね。最後は直接攻撃で倒すか。本当に申し訳程度の直接攻撃だけど。ウィザー撃破ー。何この超あっけない感じ。ということで主さん、ウィザーを倒したということで、さらにレベルアップ。というより、レベルアップの領域は超えて、魔改造の域に達した TNT ソードです。TNT という刻印が入った剣、一体どんな性能をしているんだろう？この剣のすごいところは、10種類の技が使えるというところです。マジ？一つ一つの技が、爆発系の技となっており、どれも非常に強力な性能となっています。
本当だ、全然技の種類が違うね。うおー。また、技によって使った後のクールダウンの時間も違うので、大技を使うときは、タイミングに注意してくださいね。TNT イリュージョンってどんな技なんだ？感知した敵モブの位置で、自動で TNT が爆発する技ですね。まさにイリュージョン。いやにしてもペル君、よくこういう力を見つけてくるよね。マインクラフトの世界は無限大に広いですからね。エクスプロージョンとか絶対ヤバいでしょ。このように、使い勝手のいい技から超爆発の大技まで、あらゆるタイプの技があるので、この魔改造 TNT ソードを使って、魔改造ウィザースケルトンに挑みましょう。いや最後の技とか絶対にヤバいでしょ。ということで再び岩盤ゾーンに来ました。多分最終奥義の技グッバイは、最大規模の爆発技になると思うからね。さあ、果たしてどれぐらいの規模になるでしょうか？行くぞ、最終奥義。うおーおー、いきなりものすごい体力増えた。私もグッバイしてしまいました。地球全体を揺らすような自爆でしたよ。まさに最終奥義にふさわしいですね。最終奥義すぎます。でも、最終奥義だと自分も倒れちゃうから、魔改造ウィザスケに勝ったってことにはならない気がする。かといって、エクスプロージョンで爆発の威力を弱めると、魔改造ウィザスケを倒せずに大変なことになります。初めて戦った時よりも魔改造具合加速してるよねこのボス。やっぱ魔改造ウィザスケを倒すには相打ちするしかないのか。ということで皆さんさようなら。TNT 最終奥義、破壊力が恐ろしすぎるので、使う場所はくれぐれも注意してください。ということで今回の魔改造企画はここまでです。また魔改造企画してほしいという人は、ぜひ高評価とチャンネル登録お願いしますね。エンドポータルはびくともしてないんだよな。